今回は、1泊2日、修学旅行におすすめの東京都内のスポットを巡る旅です。まず、ホテルのチェックインが午後1時からなので、上野駅から南千住駅に向かっていきます。まもなく、常磐線の電車が来たので、乗ります。その後、南千住駅に到着したので、今回出発するホテルに向かいます。こちらが、今回出発するホテル光です。こちらのホテルは、格安で大浴場があるホテルとしても有名です。ホテルで荷物を整理したので、これからレンタサイクルで東京スカイツリーに向かいます。途中、東京スカイツリーを一望することができる公園があったので、乗りました。スカイツリーまでもう少しです。ようやく、駐輪所に預けたので、これからスカイツリーの展望台に向かいます。スカイツリーの展望台までは、複数のエスカレーターを使って登っていきます。ようやく、スカイツリーの展望台入り口まで来ました。無事、チケットを購入したので、これからエレベーターで展望台に向かいます。まもなく、展望台に到着します。果たして、どのような眺めが待ち受けているのか。こちらが、東京スカイツリーからの眺めです。まるで、鳥になったような感じで、都内を模型のように見ることができます。このように、フォトスポットも豊富にあります。なお、春休みや卒業旅行シーズンの間は、桜をイメージした装飾になっています。これから、スカイツリーでしか食べることができない桜スイーツを食べてみたいと思います。スイーツは、こちらのカフェで販売しています。こちらのスイーツは、ノンアルコールとアルコール入りがありますが、帰りは自転車に乗らず、歩いて運ぶので、アルコール入りにしました。いちごとかも入っていて、春を堪能できるスイーツです。皆さんも、食べてみてはいかがでしょうか。食べ終えたので、これから展望台の下のフロアに向かいます。スカイツリーから手紙を送ることができる変わった郵便ポストがありました。ここにもフォトスポットがあります。ガラス越しに街並みが見える床もあります。なお、ガラス越しなので落下はしませんので安心です。その後、一度歩いてホテルにレンタサイクルを返却し、その後、バスで花屋敷に向かいました。こちらが、花屋敷です。なお、営業終了まで残り1時間程度でギリギリ到着です。今回は、こちらのお得な切符で入場しました。なお、今回は絶叫マシン西とメリーゴーランドに乗りましたが、絶叫マシンは撮影禁止だったので、イメージでダイジェストに紹介します。こちらのジェットコースターは、速度は今では控えめですが、かなりの G が効いており、レトロだけど結構スリル満点でした。こちらは、メリーゴーランドです。たまには、こういうのもいいですね。こちらの UFO みたいなものは、とにかく回ってまるで投げ飛ばされそうな感覚を堪能できます。ジェットコースターより、私にはこちらの方がちょっとだけ怖く感じました。その後、閉園時間になったので、出口から浅草の街並みを巡って、夕食の場所を探したいと思います。
浅草には、日本らしい商店街があります。気になるお店はいくつかありましたが悩んでます。結局、決めることができなかったので、これからつくばエクスプレスで秋葉に向かいます。ようやく、秋葉に到着しました。それでは、これからドラゴンクエストの世界観を堪能できるカフェに向かいます。こちらが、ドラゴンクエストの世界観を堪能できる、ルイーダの酒場です。なお、店内は映像は撮影禁止なので、写真を使って紹介します。ゲームの世界観をイメージしたカクテルです。なお、こちらはアルコールが入っていますので、未成年の方は要注意。こちらは、マドハンドというモンスターを再現したカレーです。モンスターの本体は、このようにスナックで再現していました。カレーは、比較的食べやすい味でしたので、おすすめです。こちらは、スライムベスというモンスターを再現したハンバーグです。スライムベスの本体は、すりおろしたものになっています。他は、一般的なハンバーグステーキとなっています。どれも美味しかったです。その後、再度つくばエクスプレスで浅草に向かっていきます。それでは、再度浅草に戻ってきたので、これから夜の浅草寺に向かいます。もうすぐ、目的地に到着します。夜の浅草寺は、ライトアップされていて、幻想的な感じになっています。それでは、これからお参りをしたいと思います。出るまでは。お参りを無事に終えたので、ホテルに戻る前にもう少し周辺を散策していきます。浅草は、このように日本らしさを堪能できるようになっていますので、おすすめです。それでは、つくばエクスプレスでホテルに戻ります。それでは、これから寝ます。おやすみなさい。
おはようございます。ホテルは、朝食の提供がなかったので、これから朝食を取りに池袋駅に向かいます。カフェでは、このような朝食らしいモーニングメニューを食べることができます。その後、池袋駅周辺を散策して、ポケモンの世界観を堪能できるカフェのオープンまで待ちます。オープンまで時間が近づいたので、これから地下鉄に乗ってサンシャインシティに向かいます。東池袋駅を下車し、サンシャインシティに向かっていきます。ようやく、サンシャインシティに入りました。目的地までは、もう少しあります。かわいいポケモンたちの姿が見えました。今すぐにでもポケモンバトルができそうな場所もあります。今回は、こちらのスイーツで、美味しいドリンクとスイーツを食べてみたいと思います。もう少しどうぞ。OK です。ありがとうございます。ちょっと失礼します。そうです。元気いっぱいに美味しいお茶を分けてくれてます。ドリンクを注いでくれるのは、なんとポケモンです。ありがとう、ことです。ストップ。それでは、ポケモンが作ったドリンクとスイーツをこれから食べていきます。こちらのティーは、すっきりした味わいになっています。こちらのピカチュウをイメージしたお菓子は、ピカチュウ好きなら必食です。このような感じで、今回は修学旅行におすすめの東京都内のスポットを巡ってみました。皆さんも、参考にしてみてはいかがでしょうか。興味を持った方は、チャンネル登録をよろしくお願いします。